禁断の恋をした柳楽優弥、12歳で俳優デビューし話題になり、中学生の子供の父でもある柳楽優弥、芸能人が多く通う高校に通っていた柳楽は、恋愛禁止と言われていながらも、後輩の女の子と隠れて付き合っており、いつ退学させられるかわからない禁断の恋をしていたという。その付き合っていた女の子が現在の妻である豊田絵里。学生時代から愛し合っていた二人は、現在も良好な夫婦関係を続けている。